これが天気操作について知るべき理由だよ。台風を作れるの。さあ、見てみよう。天気を操れると想像してみて。SF みたいでしょ？でもこれは現実なんだ。雲に電気パルスを送ると豪雨を引き起こせるんだ。この技術は世界初されていて、UAE の人工雨プロジェクトや日本の台風制御研究がその例だよ。あの有名なハーププロジェクトも電磁パルスで天気を操作することに関わっているんだ。これは画期的な技術なのか、それとも恐ろしい武器なのか。今見ている洪水や嵐は人間が作ったものかもしれない？雨を作れるなら台風も作れるのかな？みんなはどう思う？コメントで教えてね。一緒に話し合おう。いいねとチャンネル登録も忘れずにね。